こんにちは、トバログです。皆さん、ついに4月から告知をしていたこの L 字ファスナーとナノ SIM カードや SIM ピンも収納できるパスポートケースがついに発売となりました。いや、やっと発売できてめちゃくちゃ嬉しいです。本当に皆さんお待ちいただきありがとうございます。どうですか、この L 字ファスナーの質感とパスポートケースの質感、中身はこんな感じになっております。カラーはそれぞれ4色です。というわけで、まあ、4月にね、告知の動画を出しているんですけども、プレリーさんっていう老舗の革小物メーカーさんと、まあ、僕の友人の YouTuber がやってる会社なんですけど、ドリップっていうところと一緒にコラボレーションという形でこのパスポートケースと L 字ファスナーを作ってたんですよね。本当はもうゴールデンウィーク明けには発売できる予定だったんですけども、やっぱりね、こういう時期なんこう制作が追いつかなくてずれ込んでいって、最終的には7月になってしまったんですけども、無事発売することができてよかったです。今回の動画では、前回のね動画でお伝えできなかったこのカラーと、あと素材、まあ、質感、どういう革を使ってるのかっていうところと、価格についてをね、プレッソ L とパスポートについてちょっと動画を分けて紹介していこうと思います。まあ、今回の動画、 L 字ファスナーのプレッソ L の動画ということで、まあ、これについて詳しく紹介していこうと思います。はい、まずカラーですね。ブラックアメリカのグレーヌメの4色展開となっています。で、価格がブラックとアメリカのとヌメに関しては1万3000円なんですが、まあこのグレーのみ1万2000円で展開しています。で、発売は本日からで、まあ、購入できる場所としてはドリップが展開しているネットショップですね。概要欄にもリンクを貼っておくんですけど、そのネットショップと、あと東京駅の近くにある大丸東京店で現在のところは実物を見ることができます。結構財布とかって自分の持ち物とかをちょっと、ね、入れてみたいじゃないですか。そういう時にやっぱり、まあ、オンラインだけだとちょっとね購入しづらいかなっていうところもあって、まあ、今回ねちゃんとリアル店舗でも展開していただけることになりました。現在では大丸東京店のみなんですけども、まあ、徐々にこう全国の百貨店の方に展開していくそうです。ありがたい限り。で、それでどのぐらいの数があるかっていうところなんですが、まあ、なかなかこう職人さんに大量生産いただくっていうのも結構難しくて、かなりね初期ロットは少なめになっています。なので、もうこの動画を見ている人でもう在庫がなくなってしまってたっていう人も多分いると思うんですけど、そこは本当に申し訳ありません。で、実は入荷は今回限りではなくて、まあ、8月上旬にも第2ロットを用意しているそうなので、もし今回購入できなかった人は、まあ、随時こう情報を追っていただけると助かります。というわけで、まあ、財布のレビューというか紹介の方に移っていこうと思います。まあ、じゃあ L 字ファスナーの寸法とか、まあ、サイズ感についてですね。サイズは、まあ、横幅がだいたい11センチで、縦がファスナーを含まずに 7.5 センチという感じです。なのでかなりコンパクトな設計になってますね。まあ、サイズ設計に関してはギリギリまでこのクレジットカードが入るサイズを頑張って考えて作りました。で、意外とマチが厚くてですね、まあ、この状態だとだいたい 1.8 センチほどなんですが、実際はこう開けてみるとここまでかなり開くので、結構ね大容量だと思います。で、重さがだいたい 55g ほどですね。で、実際に中身も見てみたいという人も多いと思うんで、まあ、中身をねちょっと簡単に紹介していくと、まあ、ここにクレジットカードとか免許証が入れられるカードホルダーが2箇所あります。で、ここにお札とかを入れるポケットになっていて、まあ、ここに小銭とか鍵とかちょっとした小物を入れられるポケットになっています。で、反対側を見ると、まあ、一応ここもカードホルダーとして使えるんですけど、個人的にはまあ小物入れというか、まあ、ちょっとしたクーポンを入れたり、まあ、あと SD カードとか守りをみたいなね、紛失防止トラッカーを入れたりするのに使いたいスペースがこっちにあります。はい、まあ、ここは後で紹介しようと思ってるんですが、ここにあと1枚カードが入りますね。まあ、革素材について紹介します。まあ、ブラックを詳細に見ていくとこんな感じです。今はねあんまり光沢感がないんですけど、これ使い込んでいくうちにめちゃくちゃ光沢感があってかっこいいレザーになります。まあ、実際にこれが 1,2 年使い込んだものなんですけど、うまくこうケアとかしてあげるとかなり光沢感がある大人な風合いに仕上がるかなと思っています。で、ここが結構なこだわりなんですけど、カラーに合わせてファスナーの色もブラックにしています。できるだけ見た目のノイズを少なくするというか、ちょっとミニマリストっぽくしてみたかったので、カラーは全部統一させているという感じですね。まあ、内側もオールブラックで仕上げています。こちらが同じくドリップの熟成レザーを用いた、まあ、アメリカーノです。
実際に見ると結構茶色くて、だんだん経年変化をしていくとかなり光沢感のある茶色になってくれます。でここもファスナーはシルバーなんですが、この生地素材に関しては同系色を用いています。はい、でこれは今回僕の一押しのカラーなんですけど、まあ、ナチュラルヌメです。ヨーロッパ産の無垢なヌメ革で、なめし以外何にも加工をしてないので本当にナチュラルなカラーになっています。で、まあ、カサカサとしていて本当にザヌメっていう感じのカラーですね。これはヨーロッパの牛を使用していて、でなんかアルプスの綺麗な水で育てているから肌がきめ細かいらしいんですよ。だから、まあ、何も加工をせずに本当になめしただけの状態で出せるそうです。これはね、ヌメ革の中でも本当に世界トップクラスのものを使用しているとのことなので、まあ、この L 字ファスナーを 13,000 円という価格で出せるのは結構珍しいのかなと思います。でファスナーはこのナチュラルヌメと同系色に仕上げています。内側もしっかりとしたナメと同系色で可愛い感じですね。でまあ、最後がトバログカラーというか、僕が一番欲しくてどうしてもこの色は外したくないってすごい直談判させてもらったカラーなんですけども、これはアドリアチコというイタリアミラノの革屋さんで販売されている片押しの、ね、牛革だそうです。で結構光沢感はあるんですけど、これ傷がつきにくくて汚れにくいんですよ。まあ、女性向けのなんか高級ブランドのハンドバッグとかによく使われているそうですよ。でもちろんファスナー部分も同系色で仕上げています。まあ、中を開けると同じ革素材と、まあ、似たような同系色のコットンで仕上げています。ちなみになんですけど、このフレッソ L の中で使ってるこの布地ですね、これは全てコットン100の素材を使用しています。まあ、革の風合いを壊したくないっていうので、まあ、キャンバス地というかちょっとカサカサとした柔らかいコットン生地を使ってもらっています。まあ、素材とか風合いとかサイズ感とかは何回もプレリーさんの元に足を運んだりとか、実際に革問屋さんに行って革素材を選んだりしてるんで、本当にね、思い入れがたくさんあります。でここからは実際このプレッソ L にどのぐらい物が入るのかみたいなところをやっていこうと思います。僕はまずはここの外のカードケース部分によく使うクレジットカードを収納しています。自宅の鍵をここの真ん中の小銭ポケットに入れて、で結構ね、街もあるんで、まあ、割と容量は見た目のコンパクトさの割にかなり大きい気がします。小銭とかでそんなに溜め込む人っていないと思うんですけど、例えばね、この 2,30 枚ぐらいの量の小銭だったとしても、まあ、こうやって閉じてしまえば収納ができるんですよね。まあ、今回はダミー的な感じなんですけど、いつも使うクレジットカードとか、まあ、免許証みたいなのをこうここに収納して、まあ、例えばお札もここに 37,000 円あるんですけど、これをこう、まあ、四つ折りぐらいにして、まあ、ここにサッと入れて、でこの状態で持ち歩いたとしてもそんなにね、膨らまないんですよね。小銭あんだけ入れて、紙幣も 37,000 円分入れて、カードも2枚入れて、こんだけ膨らまないんだったら結構使い勝手いい気がしています。でもし大量にカードを持ち歩きたいっていう人だったら、ここに10枚分のクレジットカードとかポイントカードを集めたものなんですが、これとかをね、こう普通に収納してしまっても大した厚みにならないんですよね。このまま閉めるだけで、まあ、普通のまるで空っぽかのように大量に物が入ります。こっち側の小物ポケットにはいつもだいたいこういう 128GB とかの SD カードを2枚ぐらい入れています。外に出るときって取材が多いんですけど、たまにね、こうカバンの中身取材とかでメモリーが足りなくなったりするんですよね。そういう時にも、まあ、慌てずにここに収納しておけば、まあ、使いたい時にすぐ取り出せるので、まあ、便利に使っています。まあ、そんな感じでね、結構容量が大きいんですね。で、もともとこの財布は旅で使うために考えたもので、まあ、比較的こう現金が使われる国に行く時でも、まあ、安心して使えるミニマルな財布が欲しいというコンセプトだったので、小銭も 2,30 枚入ったりとか、クレジットカードも10枚ぐらいだったら入ったりとか、結構ね、便利に使えるかなと思います。まあ、結構こういう小さい財布だと割とね、自分のスタイルに合うかなとか、結構ねクレジットカード持ち歩くんだけどとか、まあ、フリーランスだから領収書がかなり発生してしまうっていう、まあ、そういう人でね、懸念してた人も多いと思うんですが、このプレッソ L に関してはかなり大容量なので、まあ、比較的日常使いがしやすいかなと思います。
まあ、ただあえて難点を挙げるとすればお札の折り方ですね。まあ、この点に関しては慣れるまでちょっと不便ではあると思うんですが、まあ、慣れてしまえばそんなに現金を使う頻度も高くないと思うので、まあ、これで十分かなと思います。まあ、いつも一緒に持ち歩いてる iPhone とこう重ねてジーンズのポケットに収納したりしています。というわけで構想からだいたい8ヶ月なんですけども、やっとの思いで皆さんの手に届けられる S 字ファスナーについて紹介してみました。まあ、サイズ感は割とコンパクトでこのスマホの幅ぐらいなんですけども、割とこの蛇腹の部分が効いてるんで、まあ、カードとかもね10枚以上入るし、実際に 1,2 ヶ月まあ自分で使ってみたんですけど、めちゃくちゃ便利ですね。やっぱり、まあ、自分でこだわって作ったっていうのももちろんあるんですけど、見た目はすごいオーソドックスでベーシックな形なんですけども、まあ、実際に使ってみると結構普段使いにちょうどいい財布なのかなと思っています。価格がブラックとアメリカーノとヌメに関しては 13,000円で、この片押しのグレーに関しては 12,000円で販売しております。やっぱりねこういう状況で自粛期間とかも長かったので初期ロットがめちゃくちゃ少ないんですね。すごいそれは申し訳ないんですけど、もし気になった方は概要欄に貼ってあるネットショップか、まあ実物を手に取って見てみたいっていう人だったら大丸東京店に実際に足を運んでみてください。もし今回売り切れてしまったとしても、まあ、大体8月上旬ぐらいには第2ロットという形でまた少数ではあるんですけど市場に出せると思うので、まあ、今回もしこの動画を見た時にはもう売り切れてたよっていう人も第2ロットをチェックしてもらえたらすごい嬉しいです。はい、今回の動画はこれで終わりにしようと思います。まあ、この動画は L 字ファスナーの動画だったんですけども、まあ、もしパスポートケースもすごい気になるっていう人は概要欄にねパスポートケースの動画リンクも貼っておくので、よかったらチェックしてみてください。それでもしよかったらチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。トバログでした。